すいませんね、なんか声聞こえますか、声聞こえますか、どうでしょう皆さん。切れちゃいましたね、すいませんね、声聞こえてますでしょうか皆さん、どうでしょう、声聞こえてますか。すいません。あ、声聞こえてる、 OK。 じゃあ行きましょう、行きましょう。じゃあ伸びちゃったね。5、4、3、2、1、 GO。 あれ。これ牛乳ありですか。ありちょっとこれやりすぎですね、やばい、これみなさんすいません、あのどっちが勝つかコメントもう一回、しかも伸びてるからやばいですね。一応あのスープ飲むまでですからね、飲み切りまでですからね。なんかもう荒けるんだけど。ああこれ、なんかお湯足したい。辛い。うちのお母さんが来ました。え？うちのお母さん来ました。あ、いや。辛いよ。結構辛いですね、これ。全然減らない。すすれなくない？うわ。痛くないですか？痛い。っていうか、スープがほとんどない。ないから、こう、ズルズルっていけなくない？いやいやいやー、もう嫌だ。嫌だ。ああ。なんか、結構トラブルで何回もできなかったんで、伸びちゃってて、スープが。そうなんです。なんかこの辺痛い。痛いですよね。痛いよね。もう半分以上は食いました。3分の1ぐらいだと思います。あと、もうやだ、もうやだ、もうやだ。ああ、もうやだ。頑張れ頑張れ。もうやだ。やばい。やばい。
やばいこれ。ああ。暑いの平気な人？トマキ。暑いのめちゃくちゃ得意ではないですけど。でもズルズルいってるよね。ああ。暑いのもダメなんだよ。なんか餃子さっこ穴開けて食べる人なんです。ああ、僕もそうです。僕もそうです。うわ。なんかなかなか口の中入れたくないですよね。入れたくないんだ。口の中で。ああ、ちょっと冷まして、こう出しといて冷まして。ああ痛い、口が痛い。ああこれ後半やばいっすよ。もう俺こんぐらいなんですけど、うろ後半やばい。あーやばい、俺勝てる。これスープやんなくてよかったんじゃないか。つうかスープがほとんどない。ないない。もう俺もう麺終わりました。やばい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 。飲む前飲む前。あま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 あ見て皆さん、マサリさんの、マサリさんの勝ちです。やった、まさか。そう、自分でも負けると思った。やべえ、絶対勝てると思った。だって俺全然すすれなかったから。見てください、いこの男の汗を。僕あんま汗かかないです。俺もだって途中でギブアップしようだ。いやーやった、超嬉しい。負けた、やったやったマジ嬉しい。いやこれきつい。これは勝利の涙です。ほんときついですね、これきついね。ああ、でもなんか勝負も勝ったのもあれだけど、これをとりあえず無駄にしなかったのが良かった。そうですね、良かった。勝利のカップヌードルです。意外とできると思うんで、皆さんもやってみてください。あのね、ここが痛い、ここがなんか。僕はあの口の中が痛いです。唇が痛い。やばいですね。うん、あ、やばい。これしゅんくん、ありがとう。この中が、もうこの、やばいですもんね、唐辛子が。そう、見えますか？唐辛子がやばい。あと意外と、ごまがきつい。ごまがきつい。この中のごまがきつい。ごまと山椒がきつい。あ、山椒も入ってるんですか、これ。入ってる、入ってる、入ってんな。ちょっと大きめの。ほんとだ、ほんとだ。あ、皆さん、あの途中から見てくれた人はあの、すいませんね、カップヌードルにこれ1本入れて今早食いしたんですけど、まさしさんに負けました。僕が、まさしさんの勝利でした。1勝です。
イエーイ、いやー、ま、です。ここで俺カットがないとちょっとこの後やばいなと思ったんで。次あれですよね、どうします？お絵かき、お絵かき対決にします。お絵かき対決やばい、俺用意するの忘れちゃったな。あれ、なんか持ってくるんで、マサイさんちょっと喋っててください。はい、ですね、一応3時から始まったんですけど、ちょっとなんかトラブルがありまして、2回ぐらいちょっとやり直しをしてるんで、3時10分15分ぐらいからのスタートになったと思いますが、今、あ、画用紙来ましたね。持ってきます。はい、はい、カップラーメン対決日田の勝利で終わったので、あ、次は汗止まんねえもん、俺も鼻水も出るし、まあでもちょっとテンション上がってるので次がですねやばい鼻とか噛むのよ、やめなよもう。いや、やばいっすもん、もう本当に止まなんかいろいろ止まんないよね。止まんないっす。じゃあどうしましょう、皆さんにお題いただきましょうか。なんかお題をいただいてもいいですか、皆さん。あれ、ね、何で書きます？マジック、ボールペン、もうマッキー、太いマッキー持ってます。じゃあこっちにします。はいはい、あー、あ、なんか初めて見たマサイさんの顔がこれ初見です。そっかどなただろう、モキさんは初めてなんだ、マサイさん。あ、モキさん、じゃあモキさんね、実はお会いしてるんです。え、合ってますよ、あの不倫の時とかね。そうなんです、不倫だったり、今年も1月でもね、ちょっと飲んでる席だったので、もしかしたら。あ、そうか。はい、また改めてご挨拶します。あ、これあれじゃない、トトロ、お題だ、トトロ、トトロ、トトロ、ジブリは分かんないなでももうトトロでいきます。あ、いいよ。どうします？トトロ、クイツ？クイツってなんだ？クイツ？クイツってなんだ？聞いたことない。何？モキさん、あ、動いた。なんか電話かかってきちゃった。モキさん、クイツって何ですか？電話かかってきちゃった？はい。じゃあ、トトロ行っちゃおうか。トトロ、ドラえもん、ドラえもん、あ、ドラえもん、ドラえもんの方がまだ書けると思う。どうですか、まさしさんは。俺もドラえもんの方が分かってるけど、まあ、画伯なんで、どっちにしろすごい、まあ、これ、皆さん聞いてください。どっちが上手いとかではなくて、どっちの絵が好きかっていうことなんで。あ、それは、でもどうやって当ててもらうの？え？これは投票が多かった人が勝ちで、そっちに投票してくれた人が勝ち。ああ、そう、あ、そうだね、それもうどうなんいや、グダグダすぎるな、これ。あ、ミッキーね、ミッキーもいいですね。ミッキーね、あー、いいよ。聞けないですけどね。うん、まあ、俺どの道全部レベル一緒。多分僕はドラえもんが一番描けるかなっていう感じですけど、じゃあもうその3つ描きます。いいよ、あ、そうしましょう。じゃあとりあえず一番楽そうなドラえもんからいきます。ドラえもんからいく、うん、ドラえもんからいきます。あ、で、え、どうします、どっちの絵が好きかを入れてもらう。そうですねでもこれショー、あ、判定でどっちかをコメントでいただいて、まあ多かった人、あ、一緒か、多かった人がに投票してくれた人が勝ち。そうですね、そうしましょうか。判定は皆さんに。え、でもそしたらもうトマキさんって言った人はトマキさんに投票しちゃうんじゃないですか、どういう絵でやろうと。あ、絵を見てから。え、あ、え、違うよ、絵をこうやって見せて、見ていただいて、見せて、うん、どっちの絵が気に入ったか。あ、で、多かった方の人が正解。はい、正解、正解。あ、オッケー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 、わかりました。皆さんも大丈夫でしょうか、グダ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 、本当にじゃあドラえもんから行きましょうか。はい、はい、はーい、
行きます。今ドラえもんの絵描き対決です。ドラえもんってどうなんだっけ。あれ書き直しとかなしだよね。まあ書き直してもいいですけどね。あれ、まあいいや、行ってみよう。でもできました。まだまだまだ、でももうちょい。やばい、これ違う。え、どうなんだっけ。やばい、俺もちょっとあんま分かんない。でもあれ、こんな感じできた、うん、できました。いい、はい、いきます。じゃん。皆さん投票お願いします。投票どっちが気に入ったかで、はい、これ俺勝ったでしょ。だってドラえもんひげ3本でしょ。そうだっけ。そこね、迷ったんだよ。皆さんそう、鼻水と汗との、あ、戦いの中でドラえもん書きました。トマキさん、みかんさん、トマキさん、トマキさん、いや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 、マサイさん、ヒゲ足りない。ほら、そうだよ、ほら、ほら、マサイさん、今、1票来た。いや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 。ヒゲが、じゃあ、何、3本だったら勝ってたの、俺。わかんない、わかんない。ほぼほぼ全勝じゃないか、僕。これ、トマキさんだね、きっと。トマキさんですね。ね。圧勝。圧勝。じゃあ、トマキさんって言った人は正解で。はい。なんかね、いいですよ、もう見ちゃった。長くなっちゃったの、なんか若い。このバランスもね。で、なんでそんな変なとこに書いたの？え？いや、これ大きすぎて。じゃあ、ドラえもんはトマキさんの勝利。はい。はい。じゃあ次、何でしたっけ？トトロかミッキー。トトロかミッキー、トトロ。どんな目だったかすら覚えてない。トトロ。でも、じゃあトトロ行きましょうか。行ってみようか。はい。フォルムも分かんないんだよな、なんか。トトロ行きます。あれ、トトロってどんなんだっけ。あー、全然分かんない。あれ、どんなんだった。絶対違うのは分かるけど、違うなと思ってんだけど。いやー、違うな。ちょっと待って、これ違う。だってしょうがないですよ、それは。あれ鼻あったかな。鼻つけた。これ違う。これ違う、俺絶対やばい。いやー、これちょっと俺もやばいっすよ、かなりやばいっすよ。これやばい、本当に見せられない。もういいっすか。もういいもういい、よし。ちょっと待って、トトロって書いとこう。書いとずるいぞ、それずるいぞ。わかりやすくしてる。いきますよ、せーの、はい、じゃーん。あ、これ俺じゃない、これ。でもどなんか、あ、立ってんのか、耳。え、絶対トトロ、これ僕でしょう。トトロ書きました。どうでしょうか、皆さん。どちらがトトロでしょう。なんかさ、うん、可愛い系は俺の方があるよ。トトロじゃないけど、これ絶対。絶対トトロ。トトロじゃない。絶対トトロじゃないでしょ、それ。トモトマキさん、怖い。よし。怖い。いや、どっちかお願いしますよ。怖いとか、はい、だってトトロってこっちでしょ、どっちかと言ったら。どっちかと言ったらこっちじゃない。ど
あ、違う、似てるかどうかの職じゃないんでしょ。まあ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 、ほら、かわいそう、ほら、まさに一本いただきました、みなさんやった。でもトトロだから、トトロだからね、これトトロでしょ。今2票、あ、3票来た、ありがとうございます。やばいやばい、俺4票か、やばい。いや、トマキさんいっぱいあったよ、今。ありました？うん、結構ありましたよ。僕今4票ぐらいなんです。皆さん、どっちの絵が似てるじゃないですよ、どっちの絵が好きかなーで投票してください。でもトトロとしてですからね、トトロとして。あ、僕も4かもしれない。え、嘘、まさかの。うん、え、同点。じゃあこれちょっと後々判定できますか。あ、違う、俺5だ、5だ。わ、マジで。あ、うん、あ、でも僕も、あ、違うか。あ、僕だって。じゃあこれは後々判定ですね。後々判断、多分今ね、はい、いい勝負ですこれ。じゃあ次、ありがとうございます。ミッキー、ミッキー、ミッキー、ミッキーは書けないよ。どんな、あ、なんとなくわかる。いい、書いて。いいっすよ。いやあれ、早く書かなきゃいけないからね。どんな口だっけ、 あれ、アンパンマンなら書けんだけどな。あれ、あ、でも意外といけたかも。え、もうできました？できた。じゃあちょっと違うけど行ってみましょうか。はい、ミッキーいきます。せーの、じゃん。なんかさ、皆さんどうでしょう。ミッキーです。ミッキーですよ、ミッキーとして。どっちが可愛いか、ミッキーとして。あ、トマキくんね、指1本足んないよ。あ、ミッキー4本だ。本当だ、本当だ。3本しか書かなかった。イエーイ、トマキさん、イエーイ、ミカさん、ありがとうございます。でも難しいな、だっていい勝負なんだこれ。イエーイ、ユーク、ありがとう。トマキさん、やった、ミッキーマサシさんの方が好きです。1票いただきました。そう、イエーイ、ガンさんありがとうございます。アミありがとう。わー、くそー、やっぱりね、ありがとう。今2票入り、お、3票入りました。モキさんありがとうございます。やばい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 、あーやばい、あ、おおお、これ1票ずつだ。あ、やばい、あ、みどりさんとマキさんに行っちゃった。今僕ですね、今僕、うん、あ、シュン、あ、やばい、これで同点ぐらいかな。同点か1票差かぐらいかな。いい勝負だよこれも。またじゃあこれもまたちょっと後ほど、あれで後ほどちょっともう、じゃあもう一個だけやりますか。いく、うん、そうね、もう一個だけちょっと何かお題ください、皆さん。はい、僕アンパンマンが得意です。あ、ガンさんが起用してくれてる。僕6だったみたい。あー、ほんとだ。わー、くさ、ありがとうございます。でも NHK 教育番組にそのキャラ、そうなんか三茶に出てきた。皆さんのミッキーとして判断してくれないとダメですよ。かわいい、かわいくない、ね、あ、じゃあこれもしご希望の方いたら嘘です。あ、じゃあアンパンマンで。あ、やった、ありがとうございます。アンパンマン俺わかんないな。
アンパンマン書いちゃうよ。はい。丸がなんか、あれ？あれ？目どんなんだっけ？あ、思い出した。いやーもう全然わかんない。これまさしさん得なんですからね。はい、今アンパンマン書いてます。みどりさんすいません、アンパンマンにしちゃいました。もう書けましたよ。あ、もう書けた。はい、じゃあいいっすよ。じゃん。かわいいな。どうでしょう。アンパンマンです。あ、大丈夫。あ、みどりさんすいませんね、アンパンマンにしちゃった。なんかさ、トマキのアンパンマンちょっと大人だね。そう、なんかちょっとね、大人な感じだよ。ちょっと目がちっちゃくなっちゃいましたね。あ、やった、まさしさん1票いただきました。どっちもこれはかわいい。あ、イエーイ。トマキさん1、俺2、トマキさん2、イエーイ、3。くそー、あ、4だ。くそー、皆さんこっちがなんかあいつ多分あ感情ないっすよ、まさしさんのやつ感情ないと思う。そいつ目が点々もなんか。やったー、ほら、アンパンマン絵本なんだ。あ、確かにね。あ、確かに。4、やばいやばい、5、やばい。ありがとうございます。6、昔のアンパンマンみたいで可愛いですよね。そう、6、イエーイ、6。これまさしさんかな。イエーイイエーイイエーイ。じゃあいい勝負なんじゃないですか、これ。そうですね。じゃあ、あれ、あと何やるって言ってましたっけ？あとは、あと、例えばなんかここに相手に言わせたいワードを書いて、皆さんにはお見せして、で、なんか会話の中で、相手にそのワードを言わせる。なるほど。でももうそんな時間ないですもんね。どうなんだろう。でもやり直しをしてるからもうちょっとあるのかな。今45分ぐらいですか。例えば、あ、集計出ましたね。アンパンマン、トマクさん4、まさしさん6、ありがとうございます。タクマはタクママが入れてくれてから57 57。ありがとうございます。イエーイ。くそー。意外と勝ったな。じゃあ私とこ得はぜ。あ、そうなんだ。え、どうしよう、その文字のやつできるかな。ちょっと長くなっちゃいそうだよね。なんか狭めればいいですけどね、なんかがね。狭、あ、なんかテーマをね。はい、一応3本勝負はできましたね。え、まだ2本じゃないですか。そうなんです、ラーメンと、早食いと、あともう1個なんかやろうかって言ってたんですよ。あ、お絵かき対決引き分けなんだ。引き分けなんだ。え、じゃあこれで勝負つける。じゃあもう1個やりましょうか。あれにしますか。何、僕がまさしさん書いてまさしさんが僕書くみたいな。あ、いいよ。似顔絵対決、相手の似顔絵対決。いいよ。じゃあそれでいきますね。似顔絵で。ちょ、はい、こっち向いて。人とか描けないんだよな。
ダメだ、やばい。こっち向いて。やばい、これ。こっち向いて。ちょっと難しいな。ひどいこれ本当に。怒られる。やばいなこれマジで。これやばいな。これどっちが右とか左がなんか逆だな。早いな。もう僕終わりましたよ。嘘。はい。ちょっとこっち向いて。あ、もっとあるんだ。いや、ひどいこれ。やばい。あれ？こっち向いて。できました？まだ。もう僕違うの書いてます。何書いてんの？ゴリラか。なんでゴリラ書いてんの？あ、でもこんな感じ。できました？できました。悪気ないかんね。もう悪気ないかん。僕もあのもうお互いにね、お互いに悪気ないっていうことでいきましょう。はい。せーの、ドン。じゃん。なんかすごいね。すごいね。どうでしょうか。芸術的だねなんか。そうですか。うん。どうでしょうか。今から来てくれた方とかいますが、すいません。あのお互いの似顔絵描いてます。まさしさん似てますよ、うん、これ。僕。似てる？うん、似てると思う。すごい。すごい似てると。耳がそんな上にあるんだっていう感じするけど。そう、耳の衣装がね、おかしいんだ、これ。ちょっと絵上手になったのかな。いや、正さん、確かに。嘘、マジで。あ、はい、ありがとうございます。あ、みかんさん初じゃないかな、正さん。やばい、これもう完全に正さんだ。二人とも上手。正さん、正さん、やった、正さん。やばい、やばい。いや、なんかさ、トマキのはさ、あれなんだよ。アートなんだよ。お、やったー。でも俺それ好きだよ。あの、なんか似てる、か似てるとは思わないけど。これは完全にもうまさしさんですね。やったー、やばい、もうあれじゃないですか。もう2本取っちゃったから、まさしさんが。早食いと絵と。おだからもう、え、絵買ったかな。絵買ったじゃないですか、今。さっき22で。そうか。で、これで。今買った。おそう。おやばい、やばい。これもう、次やる必要なくなってきちゃった。私もタクマもマサイスさん、いえ、ありがとうございます。あ、そっか、なんかほら、でもトマキの絵は、あ、みかげさんありがとう。あ、本当だ、ありがとうございます。トマキさん上手ですよ。そう、上手すぎんだよ、なんかオリジナルすぎんだよ。オリジナル、ほぼマサイスさん見てないですからね。そうなんだよ、俺ずっとこっち向いてエースだもんね。お、すごかったですね、意外と。
いやすごい、もうまさしさんはもう完全でしたね。やった、じゃあこれが5枚、今日4枚書いたんですか。5枚も書かせてもらったんですね。じゃあこの絵は撮っとこう、なんかの時用に、うん、ありがとうございます。ゴリラ見える。じゃあどうしましょうかね。ね、なんか中途半端な時間になっちゃった。うん、今50分ぐらいか。50分ぐらい。じゃあとりあえず、うん、この言葉を言わせますっていうのをちょっとお互い考えて外出に書いて、交代交代みんなに見せて、はい、後のもう、まあ、エンドトークをしてる間にその言葉言わせられた方が勝ちねみたいな。 OK、 何にしようかな。何がいいかな。じゃあまさしさん一回見ないで、俺先にみんな見ちゃうわ。まさしさんに、あ、これ逆になっちゃうんだな字が。この言葉言わせます。この言葉見えてないです。ちょっと待ってくださいね。これです。これ逆になっちゃってるけどこんな感じです。大丈夫ですかね。はい、じゃあまさしさんどうぞ。はい、ちょっとまだ決めてなかったのですが、はい、じゃあ見ないでくださいね。はい、大丈夫です。どうでしょう、これです。これをトマキ君に言ってもらうように仕向けます。はい、 OK です。はい、いや、大丈夫かな。自分で選んだけど結構難しいかもな。インスタライブインカメ反転しないですよ。え、あれ反転してるって見えたな。今僕出したの反転しちゃってたのかな。どうだろう。まあでも分かりましたよね。2人の言葉分かりました。出した言葉分かったかな。なるほど、ましたよね。だから全然予想がつかないし怖いね、これ会話が。怖いっすね。怖いね。でもなんか喋んなきゃね。でもちゃんと喋んなきゃダメですよ。そうだよ、喋りますよ絶対。あの無言だったら面白くないから。そう、トマキさんだけは反転してる。え、あれなんでだろう。あ、俺だって反転文字で書いたもん。あ、反転しちゃうって聞こえたから。やっぱり反転してるってことだ。そう、分かってるから大丈夫。よし、 ありがとうございます。大丈夫ですね、ありがとうございます。じゃあ何の話をするか。何の、あ、じゃあ、うん、次回も またこういうことをやるとしたら何をやるか、はい、何やりたいかっていう。ああ、いいよ。三本勝負じゃなくても企画的なこと。そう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 。次のインスタライブの企画。うん。インスタライブでも YouTube ライブでもいいんですけど。うん。まあこういうね、二人がこう同時に映ってなんかできるときに。そうですそうです。うん。何やる？もしかしたらできるかもしれないじゃないですか。YouTube ライブ。そうだよね。うん。そうだよね。うん。何やる？なんかやりたいことないですか。僕今ちょっと2勝してちょっと余裕なんで、はい、何でもいいよ。いやいや、企画的になんかやりたいこと。あ、そういうことか。うん、何やりたいかな。なんかでもみんなも一緒にできるようなこととかもやりたいよね。そうですね。みんながこうなんか気持ちを一つに、なんだ、なんかギュッとなれる感じの応援じゃなくて参加ってこと。そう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 。みんなも参加できるみたいな。みんな見て楽しいじゃなくて、なんか本当に なんつうのみんながこう手を取り合ってるみたいな、なんつうの。なるほど。なんかねえかな。なんか、うーん、あれは
あ、みんな、そっか、みんな関係なくなっちゃって、今全然関係なくなっちゃったんだけど。え、でも言ってください、うん、あれなんだっけ、アッププってやるやつ、にらめっこ、にらめっこ、あ、にらめっこをやる、そうで、変な顔がみんなは見えてって、こっちは我慢してるみたいな。 にらめっこ牛乳にらめっことか、え、牛乳にらめっことか、あ、牛乳含んで、そう、家で怒られるわ。いや、僕絶対笑わないと思いますよ、絶対。結構強いと思いますよ。うん、強いと思うけどな。そんなゲラではないですし。俺も意外と大丈夫なんだよね。ハマっちゃった時はダメなんだけど。じゃあずーっとなんか変な顔してる2人がおじさんが映ってるだけになっちゃうじゃないですか。喋れないしね、しかも。喋れない。そうだ。なんかないかな。やっぱでもみんなも参加してね、こう。同じ気持ちになったらいいよね。そうですね。でも今は この今のやつは、うん、今のシステムは、うん、みんなもこう見ながらコメントでその言葉を引き出すことできるじゃないですか。あ、なるほど。うん、言うたら僕がまさしさんに言わせようと思っている言葉をみんな知ってるわけだから、まさしさんにそれを引き出すコメントを、そうそうそう、あ、ゆいこんにちは、ありがとう、ゆいさん、あの、そう、12月出てくれた子です。あ、はじめまして。あ、なんかハートが飛んできた。本当だ。だからみんなも参加してるんですよ。だ、どっちにつくかみたいなことをみんなもまあでも両方ともに言わせようとしたっていいし、ああ、どっちかだけに言わせようとしてもいいから。じゃあちょっともう一回、まあ、新しく来てくれてる人もいるので、はい、もう一回ちょっとワード見せましょうか。はい、じゃあまさしさんからお願いします。僕見ないんで。僕は今小牧にこの言葉を言わせようと頑張っております。はい、はい、OK です。出たー、まさしさん。何？まさしさん、もう終わりました。勝負終わりました。なんでよ。僕言わせようと思ってた言葉今またしたり。なんでよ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 。え、どういうことよ。いや、オッケーって言わせようと思ってた。うそ、もう。意外とその前オッケーって言葉よく使ってたのに。ゲームが始まったらいいよとかいいですよになっちゃって、やべえ、OK って言わないと思ってたんですけど今言いました。マジかよ。イエーイ。そう、みな、本当ですか。皆さん、三影さん映ってないですよって。あ、なんだろう、文字が映ってなかったのかな、文字がかな。イエーイ、勝った勝った。え、ちょっと見せて。じゃあ、そう。ちなみにまさしさん、まさしさん何だったんですか。僕はこれです。ああ、いいぞ。危ねえ。危ない。絶対多分言いそうな言葉をチョイスするだろうなと思ってたんで。そうだよね。これ面白いですね。面白いね。悔しいけど。なんかすげえやだな。面白いな。面白いな、でも。うん。あ、だからそうだ。今トモキが言ったように皆さんもコメントでなんかそれを引き出す必要なコメントをしてもらってもっと楽しくなるかもしれない。でやっぱワードチョイスもありますよね。そうなんですよ。なんかもう運とか、うん、そういうなんかどうしても使っちゃいそうなやつありすぎるのはちょっとダメじゃないですか、うんうんうん、だけど確かにオッケーって言う、うん、オッケーってすぐ言う。オッケーってよく言いますよね。言う。そういえば。くそーくそー。いや、俺、あのね、僕も多分話の流れ的に僕が引っ張ってたじゃないですか。うん、じゃあ、とかって。うん、まさしさんが8月できなかったらどうするとかそういう話題にしてたら、うん、
やっぱこんだけ仲間集まったんでって言ってたなるほどね。そうなんだよね。もう仲間集まってますからねとか言ってたと思ったら危ない。舞台系の話になってたら危なかったですね。そっかそっかそっか、そうなんです。面白い。面白い。あ、でも面白かったね。今後もできますね。そうだね、うん、いやこれはちょっと面白いです。あのお絵かき対決と、うん、今のやつはもう一回できると思いますね。またちょっとこういろいろ変えて、うん、でもあのちょっとあの激辛早食いはもうすでにお腹痛いんで。痛いよね。ちょっとなんかお腹なんか変です。変だよね。やっぱ中がおかしなことになってるよね、うん、おかしなことになってるんで、まあ、ちょっとそれ皆さんおすすめはしません。本当に、うん、これまっさらのやつをドバッて一本いったので。そうなんですよ。今お腹の中が煮えくり返って。いやでもあれ悔しいな。俺絶対全力で行ったら勝ててたもんな俺もだって途中で本当にやめようと思ったんだもん。ギブアップしようと思ったんだもん。絶対もうウサギとカメですわ今の。もうちょっと僕が余裕こすぎてそうなんです。僕一歩一歩すごいな。やられた。ただここで行けるって言った時のダッシュがすごいですそうすごかったわ。だってほとんど黙になってたから。ああ、もうスープなかったし。俺最後のスープがきつかったですわだ逆にスープなかったからいけたんだと思う。なるほど、うん、お絵かき対決楽しかったです。これ面白い。あ、嬉しい。ありがとうございます。いやでも面白かった。またじゃあ第2回第3回に考えて男の勝負配信ズームのやつが、うん、あの YouTube ライブで流せるようであればもう YouTube の方でやりますけど、うんうん、厳しければちょっとまたインスタか、まあ、ツイキャスかいろいろちょっと考えてみたい。なんか違う方法で、うんうん、でこれがアーカイブに残せればいいんですけどね。ね、うまく、うん、残せれば見てもらえますけど。アーカイブに残せない。うん、これは録画できなかったね僕。なんか最初のトラブルが切れちゃったりしたじゃないですか、うん、あれが画面録画してて切れちゃったんで。あ、で今じゃあ してない状態だったらトラブルなくできたんだ。そうなんですよ。そうだからスマホの中には残せるんだよね。これ多分切った後に保存しますかみたいなのが出てくるので。スマホというよりインスタの中でしょうね。スマホの中にできたら携帯に。ああ、そういうことか。けど、はい、インスタの中のアーカイブに残るってことなんでしょうね。そっか。まあちょっとできればアーカイブも残ね。こんなに頑張って辛いの食べたのに結構頑張ったね。めちゃくちゃ頑張りましたよね想像を超えてますね。なんかこんなになんかでもやっぱいつもの YouTube とは違ったな。あ、してる人いたけどだな、長さによるのかな。あ、そうなんですか。なるほどな。まあ、ちょっと調べてみましょうか。はい。なんか、なんせ、二人ともよくわかんないまま。すいません。まあ、試し、あの、お試しに付き合っていただいてありがとうございました。すいません。いや、楽しかったです。じゃあ、また、あの、今後、こういう企画ありましたら、ツイッターなどで、ご報告させていただきます。はい。はい、します。また見に来てください。ぜひぜひ。じゃあ24時間残ると思いますって。ああ、だからインスタにね、インスタに残るんだね、うん。なるほどね。まあ、あんなぶざむな姿は残さなくてもいいですけど。そう。マジぶざまですもんね。逆に残ってなくていいかなって感じ。まあ、じゃあ、今日の、 あの10時間の YouTube ライブは、うん、インスタライブ反省会にしましょう。反省会にしましょうか。はい。わかりました。はい、あ、でもなんか、うん、よかった、楽しんでもらえて。皆さん、まあね、そうですね、あの体張った甲斐ありました、ね、体張ったね、おじさん2人が。もしかしたら22時からの YouTube ライブ体調不良で体調不良でって俺も今言おうかなとちょっと今日あのすいませんお休みしますってなっちゃうかもしれない。可能性ありますよ、ね、ぐらい頑張りました。いやー本当に楽しかったです。あ、もくさんありがとうございます。ありがとうございます。じゃあまた、あのよかったら今夜10時からの YouTube ライブ来てください。はい、2人でやってます。世界を変えるトマキチャンネル。
あ、トマキさんでじゃないと。トマキスタイル、通称トマスターです、はい。よろしくお願いします。お願いします。いや、楽しかったです。じゃあ、バイバイ。本当だ。ありがとうございました。